片目や目玉えぐり刺されて大丈夫じゃないですね。全国で出没が相次ぐクマ、昨年度の被害は過去最悪に。やっぱり絶滅しそうになっていたと、狩猟禁止ということになっておりまして、うん、絶滅の恐れがあった島根県のツキノワグマも個体数が増加、人里との境界は曖昧になりつつあります。もうその出会った瞬間も、あ、もう死んだなって思ったので指定管理鳥獣に指定され、国を挙げて対策が進もうとする中、現状と課題を探ります。